間喋んなきゃいけない。だいたい1時間喋ってやるんだけど、もう合わせると40分ぐらい喋ってる。あと20分ぐらいか。聞くことがあれば何でも聞いてね、みんな。大阪にいるけど、ありがとう。ペヤングまだだよ。いつまで大阪？どうしよう。まあ明後日帰ろうかな。いてもなんかいいことある。うん。通知出すの、通知取るのも明後日ぐらいにはね。今回いいことあったじゃん。そう。うん。りっこちゃんって何なんだろうね。りっこちゃんって。初めてイチゴを取れました。あ、おかえり。ありがとう、まーちゃん。松平のコーナーいる？松平のコーナー何回も土、ちょっと配信が調子悪くて、具合悪くて、そこどこリスナーさんちね。じゃあ、だって養分とパルってスロットやってるでしょ。興味ないんだもん、パチンコ見たいよ。俺のギャンブルっつかスロット配信ちょっとほんと興味なくて申し訳ない。だけどその熱くなれないし、正直最近のパティスロ面白くないと思ってる。うん、ほんと1時間ぐらいの暇つぶしぐらいならわかるけど、長時間打てないわ。マミー、マミー、タバコある？ゼロワンがアイドル化してつまらん。キラコメ多いリスナーさん最近どうなの？ガチ恋増えてる？どう感じる？普通じゃない？別に多くないよね。俺のこと好きな人のうしてくれる。抱かれてもいいぐらい好きな人どれぐらいいる？こんなに抱かれたいの？俺のチンコが欲しいか？そんなに。男は、うん、男は何だろう。男は俺がヤクザに絡まれてたら助けれるかどうか。それ結構強、思い強くない？普通ビビるでしょ。男はね、抱かれたい。気持ち悪いですさやたんさんね。無料アイテム1個投げて言うことじゃないから、やめてね。それ今抱かれたいとか、抱かれるわけねえだろこの俺。ペヤング作る？まだ作らなくていい。俺の合図を待て。俺が作ってもらうときは作ってもらう。むしろこれは俺がやる。人に任せる必要はない。最近格好つけてるっていうか、かっこよくなってると思う。うん。で、今回の格闘技でかなり自信つけてるね。一日で自信がこんなについてる。人は変われます。てーちゃん、センキュー。サッカー見る？27日、今日か。今日ワールドカップ今日か、スペイン戦明日見よう。じゃあ明日みんなで見ようよ。何時から？コスタリカ戦なんだ。何時から？7時。分かりづらいよ。何時って聞いてるときは19時、あ、正解。そういう伝え方をしないと朝なのか夜なのか分からないよ。ね、19時が正解だよ。そういうとこ反省してね、ルルもな。うん、1回はしょうがない、ルルも。でも次ね、失敗したら俺は怒るよ。分かったね、ルル。学習できないやつは苦手なんでね。学べよ、これを見て。
俺が何でも教えてやる。わからないことある？男を教えてやる。はっきり言ってお前らは男のことを何も知らない。おはよう。あ、M ちゃん、おしっこ。電球。俺が男なんだよ。俺が男を教えてやる。男っていうのはドキドキするもんだよ。適当に男を感じてないか。全力で感じさせてやる。男。画面越しでも魅力を伝えれる俺は、リアルになったらどうなると思う？もうナメクジになっちゃうよ。塩かけられたナメクジみたいに。うん、とろけちゃうよ。チョコレートより甘いからね。チョコレート。そうだよ。ずっとこんな話。まあ簡単に言うと、少しはナルシストぶっとかないと格闘技で勝ちましたね。50個だね。 M ちゃんありがとうね。塩ってこと？チョコレートは塩じゃないでしょ。少しはこういうナルシストキャラもやっとかないと、マジでキラコメしかなくなる。これで謙虚に配信してたら。もう一回。マジでビビった。あ、ナメクジ溶かすんやろ。確かに。出てこいや。で、これがファンタスティック。ありがとうね、エムちゃん。その通りだわ。揚げ足取られた。ちょっとちゃんと見せんかいな、マミー。この犬が噛むんだよ、この犬が。で、俺ね、朝起きて犬がね、ぐるぐるぐるってそこでやってて、出れなくておしっこ漏れそうになったんだよ。で、噛むんだって、男が嫌いで。うん、どう猛なんだよ。いや、犬に弱いのかっつうか、噛むんだって。そういう犬いるでしょ。あの、女のメスしか無理なんだって、人間が。窓閉めれば、だからトイレに行けないやん。トイレに甘噛みじゃなくて真剣に噛むらしい。トイレなんとか行った時にずっとトイレの前でくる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 。怖くない？今リスナーさんちいます。よっさんに負けた男何が。別に川上ちゃんなんか口説いてないし、俺間に合ってるしね。女の子はリスナーさんいるし。だってうちを、俺を配信見てる女って、俺が誘ったらまず断らないじゃん。そうでしょ。なんか抱きたくなったらこん中から選ぶだけ。ちょっとアカウント出してみ。見ときな。俺の力見せてあげる。アカウント出してみな。誰か、アリちゃんしか出てこない。ビビってる、もしかして。おい、さくら、お前抱かしてくれるよね。はっきり答えてみ。おい、さくら、お前代表で聞くけど、はいって。ほら、断られることがないんだよ、俺って。だからいちいち女配信者に、他の女配信者におっさんみたいに夢中になる必要ないんだよ、俺はね。オープン、お前抱かしてくれるよな、てめえも。で、女芸やめればって、まあ今マミちゃんちいるのはしょうがないよね。女リスナー多いしね。俺困ってたしね、昨日夜中。ああ、恐れ多いのか。ああ、恐縮しちゃう、やっぱりね。私なんかがって思っちゃうよね。うん、私なんかの体を見せれないって恐縮しちゃうよね、やっぱ俺にはね。うん、でも大丈夫だよ、恥かかせないから。うん、どんな乳首でもね、どんなね、お尻でも舐め回してあげる。自信つけさせてやる。
大丈夫、嬉しいっしょね。女の子って案外自信がない子が多いんだよ、自分の体とかにね。でも俺恥かかせない、うん、大丈夫だよ、うん、差し出せない体とか思ってるっしょ、うん、言ってて恥ずかしくならないの？本来もっと恥ずかしいことを言うべきで、みんなは思ってることも恥ずかしいことも言わないように理性を働かしてる。だから自己主張ができてない、これが問題なんですよ。日本人ってお人よしが多いから。だから最近のワールドカップの日本代表見ても、自己主張できるやつがやっぱ代表にいるよ。自己主張できないやつはやっぱ代表の選手には選ばれないよ。あの久保建英って若干二十歳なんだけど、浅野とか言うから、うん、やっぱそうだよね。うん、俺もそんなことは気にしない。誠司さんも怖いけど誠司って呼んでる、誠ちゃんとか。ちょっと怖いけど、怖かったけど初めの方、うん、怒られそうで。600年生ありがとうね。自己アピール必要だよ、配信者だったら。で本来は俺言わない、リアルだったら自分のことはダサいじゃん、深夜っちょみたいで。でも配信してるから言うしかないよね、分かってもらうために。人気商売だから、それは分かってほしい。これ本来の性格ではない、言っとくけど。普段はこんなナルシストっていうか調子乗ったことは一切言わない、うん、むしろそんなことないですよって恐縮してるタイプだよ。でも言うしかない、売り込まないと自分ね、自分を、自分自身を。その喋り方なんとかならんので、この喋り方のルーツは昔ホストやってたんで、うん、そっから来てるね、うん、女の扱いは超一流で、モテやんだから喧嘩も強い、うん、ホスト嫌い、嘘です、はい、妄想ホストです、うん、営業やってました、営業。ホストなんてやらねえよ、あんなもんよ。アイテムのために女抱いたこともね、静香ちゃん。スカートされなかった、あのあれにスカートされたことがある。歩いてて名古屋の栄ってとこ歩いてたら、なんか俳優のなんだっけな、昔流行ったなんだっけな、事務かなんかグループ、なんだっけ、関ジャニじゃなくてなんだっけな、超一流のイケメン俳優しかスカウトされないような、名前出てこない、うん、ジュノンボーイみたいな。それは声かけられた、あの身長が高いからモデルみたいな、180何センチあったし。で今もおじさんだけど、まあ全盛期は25ぐらいかな。たまにね見せるけどね、昔の。あのこのテンパを生かしてこうちょっとチリチリにしてひげ生やしてる時期ね。写真、いやいいよ、いつも見してるし。じゃあやろっかにゃ、やるかにゃ。お待たせしました、ごめんね。一応少しは喋らないと、ただやるだけでもダメなの。改めて目標は最速記録だ、59秒とか言ってるから、まあそれをまず抜くことと、むせずにやる、圧倒的なペヤングを見せつける、俺の度胸と根性とポテンシャルで。頑張ってください、ありがとうね、みさちゃん。頑張ってにゃ、ありがとうにゃ。あと30分トークしてよ、時間帯が悪い。まあゴールデンタイムまでだいたい8時から始まるから、あと3時間雑談する、うん。
3時間人が一番いる時間帯にやる。確かに夕方らしいね。どっちにしても向こうの部屋行くか。すごいゲップが出る。伸ばすなら時間置いといて。ダメ、それぐらいの時間に戻ってくるからダメ。これからどんどん増えます。で結構でかいよねこれね。で今回かなり自信あって、まずマヨネーズが好きだから、マヨネーズがね、あと胡椒も好きなんだ。あの普通の醤油ラーメンとかだったら俺結構入れちゃう方。みんなは結構ね塩胡椒好き、普通に好きなんだ。味は絶対うまいと思う、俺タイプだと思う。うん。好き。で俺は分かってるんだよ、むせないようにする秘策は。鍋はこれでやるか。いいな。ワンちゃんもう一個あるぞ。二個あるぞ。二個。二個回れ。犬は知らん。こたつの中に犬。怖いから。うちのリスナーはね、やっぱりね、暇な時は YouTube で俺をチェックしてるね。さすがだね。これがガチリスです。配信してない時は他の配信見るんじゃなくて、あの見れなかったところをねちゃんと見ると。これぐらい見てる、ちゃんとしてる、もう全部見てるでしょ。で俺もあの寝てる時間長いから、そうした方がいいよね。チェックしてもらった方が。かっこよかった。もう一試合ぐらいしたいな。もう次はもらう気で行くよ。綺麗な試合しすぎた。だからもらってても前に出てバチバチ殴り合うような喧嘩がしたいかな。だからみんなが満足するような、正味ボクシングとかもそうだよね。判定勝ちよりは KO 勝ちの方が盛り上がるしね。弱い相手ってキング弱いの知らなかったわ。弱いか強いかと思ってた。あ、ペヤング終わってないですよ、今からですよ。じゃあナンナイスでちゃんとやる。ナンナイスにする。ちゃんとナイスもらいながらもやって、さらに増やす。じゃあ1000ナイスで、目標は大きく。どういう仕方ないよね。今日泊まっていいのかな、ここ。昨日だけっつってたよね。今日はダメなのかな、泊まったら。みんなどっちがいい？他行ってほしい。ここにいてほしい。どこな、リスナーさん家ね。そこで一生暮らせ。あ、辰彦ありがとうね。どうだった辰彦、ちょっとアドバイスして。目がいいでしょうね、目がね。格闘技向いてない、目がいいから。当たらんよパンチ。反射神経もいいしね。このバブー辰彦はあのなんだっけ、あの最近有名な純子久しぶりって言った人、誰だっけ、すぐ名前忘れちゃう。あの人が主催してるバトルロワイヤル、バン中村のバトルロワイヤル最近勝ったらしいよ。だから俺もちょっと格闘技をかじって、ちょっとそういう大会出てくる、ブレイキングダウンとかね、ちょっと俺そういうのかじってくわ。36歳だけど、まずは腹を
分かってないけど払って少しぐらい出てた方が効かないんだよパンチで。しかも俺の場合無差別級だから階級がかなり上だからどんどん体作った方がいいんだよ大きくして。分かるよね。かなり腹出てるよ。そんなに出てないよ。米オーナーなんて大したことない。あんなのナース増えてる。無理そう。ビールパラ。